どうも皆さんこんにちは、渡辺です。今日はですね、またちょっと裏技テクニックをちょっとやっていきたいと思うんですけど、今回はゴムを隠すポニーテール方法をやっていきます。まあなんかそういうのって結構いろいろ動画で溢れてるかなと思うんですけど、今回はこのゴム2本を使って、まあこのゴムをちょっとこう合わせて結んでいく方法になります。こうやって、なので今までやった方法とはちょっと違った感じになってて、結構こう合わせると結構簡単にゴムが隠れて、なおかつちょっと可愛く仕上がりますので、出先だったりとか、まあ、外で全然できるアレンジになってるかなと思いますので、よかったら参考にしてみてください。それでは動画をどうぞ。まずはゴム2本を合わせていきます。こんな感じで結んでいきます。まずはしっかりと溶かしてポニーテールをしていきます。先ほどのゴムを結んでいきます。もう一方のゴムがしっかりと出てきている状態に結んでいきます。で、次に下側の内側の髪の毛ですね、だいたいこの辺の毛束を取って、ゴムの上の部分に巻きつけていきます。2回ぐらい巻きつけたら、毛先を内側に持ってきてまとめていきます。で、次にこのゴムを結んでいきます。結んだ時に下にした毛束が上に出てくる可能性があるので、それを内側にしっかりと持ってきて、毛先ですね、次この毛先の部分をギュッと結んでいきます。で、少しこうゴムが見えてる可能性があるので、この巻きつけた髪の毛を少し下にずらして、お好みで広げたりとかしてルーズ感を出したら、こんな感じで完成です。はい、こんな感じで仕上がりました。ゴムを隠す裏技テクニックになります。よかったら参考にしてみてください。